小牧自然は日本の海軍軍人、政治家。最終階級は海軍少将。高知県秋郡土井村に生まれる。海南中学校を経て、1897年12月、海軍兵学校を卒業し、1899年2月、海軍少尉任官。日露戦争には常磐分隊長として出征し、さらに、平壌丸。 三福島の各公会長を歴任した。1909年5月、海軍大学校を卒業し、東公会長に就任。1909年10月、香取公会長心得となり、クレチンジュフ参謀権防老監督官、海軍省軍務局局員兼教育本部員、出雲副長心得を歴任。1912年12月、海軍中佐に昇進し、 出雲副長に就任。1913年11月、海軍省出資となり、練習艦隊参謀、教育本部員、県軍務局局員などを経て、1915年12月、千代田艦長となる。1915年12月、海軍大佐に進級し、日清艦長に着任。以後、軍務局第二課長、初代、道の区艦長。 軍令部出資などを歴任し、1921年12月、海軍少将に進み軍令部参謀に就任。軍令部出資を経て1923年12月、大名となり、1924年2月、予備役編入となった。退官後、赤坂区の区議会議員を務めた。1939年没、64歳。ありがとうございます。